ょうか。1曲目は名探偵コナンメインテーマからくれないバージョン、そして2曲目はオフィシャルヒゲダンディズムでセイルブルーでお送りいたしました。いや初めて、来られた方、そして、去年に引き続き来られている方いらっしゃると思います。オルドコデックスでドライドアップユースフルフェイムバージョンフリーでした。さあということでね、先ほどとはまた違った演出で非常にねこうなんかしっとりとした雰囲気で、夜空を彩っていただきましたが、そもそもね皆様アニメのフリーはご存知でしたでしょうか。ここでねちょっと説明させていただくと、アニメフリーはですね男子高校生の水泳部での日々を描いた青春と絆の物語で、多くのファンがいる大人気アニメなんですね。でそのフリーのロケ参考地となっているのが鳥取県岩美町なんです。で先ほどもちょっとお伝えしたんですが、今年の5月にはフリーシリーズと岩美町が初の公式イベントを行いまして、岩美町は大勢のファンで賑わったんです。
て花火の演出なんですけれども、この作品をね実際にイメージしてそのブルーだったりとかそういった花火を、演出したんですけれども、さらにそのキャラクターのイメージカラーというものがあります。何度でも何度でも叫ぶこのくらいよ、ルの怪獣になってもここに残しておきたいんだよ、この秘密を何食べる赤と青の印未来がかこうじゅんじゅん何十回も噛みつくあなたのことだとするしてあまたずれ落ち昨日までのことをじゅんじゅんと知る何十なぜ一度逃げるまで行こう丘の上で星を見る感じるこの寂しさもさらけて目が覚まる頃には忘れてないこの世界はこつこに未完成、僕は知りたんだから怪獣みたいに遠くへ叫んでから消えてくんだ、でもこ切な人とする
ょうか。思いの丈で幾億光年でした。2025フィナーレです。楽曲はオフィシャルヒゲダンディズムで50%。
皆様本日はご来場いた